はい、こんにちは、ヤムリョウと申します。今回はいろいろ説明している書き留めシリーズの現金書き留めということでね、やっていきたいと思います。まあ現金書き留め、まあ要は現金を送る、郵便で物理的に送るというサービスになりますね。まあ物理的に現金を送れるサービスって実はこれしかない。レターパックで現金を送るなとかね、そういうのはダメですよというのがねあります。ね、レターパックで現金を送れば詐欺ですとかよく書いてあると思うんですけど、あれはね詐欺ですよっていうね、だから入れちゃダメなんだっていう言うんじゃなくて、郵便法廷の、ね、現金を送る場合は現金書き留めにしなさいっていうルールがあるんですね。ですからそれ以外の方法で現金を送ると法律違反になりますよと、いうことなんで、それでそういうふうになってますということなんで、現金をもしね物理的にどうしてもこれだから、まあ ATM で今は送金できます。ネットね、ネット送金やったら結構手数料とかもめちゃくちゃ安くできますからね。今手数料無料キャンペーンとかネット銀行だったらやってますしね、うん、っていうのはあるんで、なかなかもうね、使われる機会減ってしまったんですけど、まあそれでもね、もしかしたらね、使わないといけないってなった時にね、覚えておきましょうってことですね。現金書き留めに配達してあります。料金は、1万円以下の現金を送る場合は435円。まあだから、手数料って考えたらすっごい高いですよね。っていうことになるんですけど、普通に ATM で送るのと考えるとね。うん。で、プラスそこから1万円を超えると5000円ごとに10円かかってきますよと、いうふうになってきます。ですから料金、で、さらに基本料金かかりますからね、重さでかかってくる料金とかそういうのは全部また別になってきますんで、いろいろとプラスアルファかかってきますと。ということです。で、これが現金を郵送できる唯一のサービスです。あと料金は、これにもう一つプラスアルファがあります。封筒がね、どうしてもちょっと、いろいろと規定がありますんでっていうのはちょっと後で説明しよう。で、現金を郵送できる唯一のサービスですよと。で、無保証でもいいからと現金を通常郵便として差し出すと、これ書いてあります。郵便法の17条というところにこの規定があります。要は現金を送る場合は必ず現金書き留めにしなさいっていう、決まりがあります。これ郵便法17条というのが決まってるんで、詐欺にね、詐欺の疑いがあるから現金を送ったらダメなんだとかそういうわけじゃないんですね。何であろうがとにかく現金は送っちゃダメですよというふうになっております。まあまたこの現金の定義っていうのも面白いんですけどね。じゃあ小切手やったらあかんのかって言ったら小切手は OK ですし、ドルやったらあかんのかってドルいいんですよ。実は外国の為替っていうのは、外国の紙幣はこれなんかありますね。これ日本の円だけです。っていうのがあったりするんで、だから、どうしてもね、100ドル送らなあかんというふうになった場合に、現金書き留めする必要は実はなかったりします。まあ、それから書き留めはつけた方がいいと思いますけどね、100ドル送るんだったらね。まあ、そういうような、サービスですよと。いうふうに思ってもらったらいいんじゃないかな。うん。で、あとは、郵便局窓口で現金封筒を購入、これ21円かかるんですけど、これはもう、現金封筒でないとダメです。原則現金封筒を使わないとダメですよというふうになります。ですんで、よくあるケースが、結婚式の、いわゆるとかで、お祝い金ですよね、送る場合ですね、お祝い金を送る場合に、ね、どうしてもやっぱりそういう場合はね、のしに入れやんとって言って、のしで出したいという場合にも、それはダメですよってなっておって、正確に言うと、のしの上からさらに封筒、この現金封筒を入れて出さないといけないんで、ちょっとレアなケースかもしれませんけど、ちょっと立派な、のしを使う、のし袋を使うと、普通のこの現金封筒に入らないんですよね。で、現金封筒って実は2種類あるんですよ。用意できたらよかったんですけど、さすがになくてですね、皆さんが思い浮かべる現金封筒のイメージ、まあ多分画像を調べたら出てくると思います。あるんですけど、実はあれ2種類あって、定型金額で送れる通常サイズのものと、大サイズっていうのがあるんですよ。多分これ、まあ、よっぽどでないと見ることないと思うんですけど、私ね、たまたまね、ちょっと、見受けする機会がありましてね、大サイズで、すいません、ちょっと大サイズの方がいるんですよって言われて、大サイズって何と思ったらね、周波経理の人に聞いたら、あ、これや、これやって言ってね、出してもらったっていう記憶はありますけど、大サイズなんてあるんやって、まあね、ほぼほぼ出ないっていう話でしたけどね。いや、それになると、封筒の金額は一緒のはずです。21円なんですけど、確か21円やったな。そう、あれね、
持ち出しコード引き出すのも一苦労でしたからね。まあこれはちょっと郵便局員の話になってしまいますけど、で現金封筒っていうのは一回り大きくなってるんですよね、その、大サイズの方はっていう風にして外観はほぼ一緒なんですけど、ただ定形外サイズになりますよってことなんで、非常にお値段が基本料金の方が高くなってしまいますんでね、普通使うなら普通サイズの一般的に売ってる現金封筒で、多分何も言わなかったらそっちが出てくるはずです。わざわざ大きい方の現金封筒を郵便局で出されることはまずないと思います。もしそれがいる場合には本当事前にちょっと確認した方がいいかもしれませんね。大きい方の現金封筒ってありますかって、まあさすがにでかい郵便局、普通局ならあると思うんですけど、特定局だったらちょっと怪しいかもしれません。というぐらい、まあそういうのがあるんですけど、まあとりあえずとにかく封筒に入れないといけません。で、ですので現金だけ持ってって、その前現金封筒を買って、でまあ宛先を書いて。であります。まあ一応現金封筒をよく使うところはね、銀行さんなんかとかでね、よく使うところはもうあらかじめ持っとって入れてっていうのも、一応可能にはなってるんですけど、ただ所定の場所に封印をしたりとか、そういったすっごく細かい規定があるんで、基本的には郵便局でそのまま現金だね、送りたい分の現金を持って郵便局に行って。でこの金額を送りたいんですけど、実はその場に詰めてやった方のが、多分いいと思います。というか、基本的にはそれでないとダメです。中身の金額がわからないんで、この中身の金額によってその送料が変わってきますんで、現金書き留めは。っていうことなんで、基本的にはそういうふうになりますよというふうに思っておいてください。で、印鑑を持っておいた方がいいかな。シャッチハタレもいいんで。封印の印鑑をしやないといけなかったりとかがありますんで、っていうところらへんぐらいかな。で、現金の、下に書いて、まあ、所定のルールに従って窓口で差し出すと。で、現金の定義、すみません、ここに書いてありましたね。日本国内で有効、現行で有効な紙幣効果ということなんで、外国の紙幣とか効果、ね、有価証券類、いや、定額小合わせね、まあ、定額小合わせ、定額小合わせやってます。気になる方はぜひそちらご覧くださいと、いうことなんですけど、は、対象外ですよということですね。ちょっと別のところに出てしまったな。で、あとは、現行有効でない紙幣は、大丈夫です。昔の江戸時代の貨幣とかね、そういうやつは大丈夫なんですけど、伊藤博文の百円札とかそういうのは一応、NG のはずです。聖徳太子の一万円札とかね、っていうのは、一応有効な日本銀行券のはずなんで、今でもね、ね、それね、自販機盗難からいいやというわけではないはずなんで、ということなんで、まあ、このあたりはちょっと気をつけてくださいねということですね。まあ、それぐらいですかね。現金書き留めはこれぐらいで示させていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。